ばんは。公演と2023年ありがとうございました配信ナウです。もう帰ってきました、秒速で。ちなみになんですけど、みんなユウに良いお年をって言った？ツイートしたんだけど言ってないよね、みんな言ってないね、この感じ。いや、なんかその良いお年をって、その年越す直前ぐらいにツイートすると思ってたらそれは大間違いで、っていうのもツイートしたので、それにリプしてください、よろしくお願いします。いやー、2023年もあっという間だったよね。僕は知っているエモかった。そう、なんかね、今回アンダー公演みたいな、アンダー20公演みたいないらしてもらったんですけど、そこで僕は知っているやったのよ。で、あれって寄生順とかじゃん。で、あいかぴょん、倉島さん、ゆうで、トラさんも一つ目の歌割りで初めて歌ったんですけど、確かにちょっとそれはエモいですよね、思いました。さすがにエモいなと。ガラスは2回目なんですけど、なんかああいう、もう衣装からして、まあザ可愛いみたいな曲って、もう振り切る、あれはもうぴょんぴょん振り切るみたいな気持ちでやってるから、よかったはずです。よかったはずですは、ちょっと自分で言うのはちょっと違うかもだけど、良いお年を、ありがとう、良いお年をってスタンプ、あの、そっか、まあ言うても年末だからそういうのがあるのね、ありがとう、良いお年を。年越しそば食べたいんだけどさ、言う、そば食べれないから年越しうどんです。いつも、あ、ミラーボールいつもありがとうございます。めっちゃ良くて自宅でもだえてました。え、今回めっちゃ良かった、セットリとかってことかな。確かに今回なんかフルでやるなんかが珍しい曲とかもなんかやったりして、1曲目から詩人フルでやったりとか。え、マジで今日の公演さ、結構初めましてみたいな人多かったんだよね、なんか体感的に。みんな外れててさ、まあ新しい子たちも出るからさ、多分その12期ちゃんとかのファンの方も入るじゃないですか。なんかマジでさ、ユウ見たことない人多かったもん。だからさ、 MC でも話したんだけどさ、え、マジでユウのこと知ってますみたいなレベル。でも新鮮でした、なんか新鮮だった本当に。ありがとうございました。でもマジでさ、その中学生、高校生、19歳って分け方の曲とかもあって、なんかそもそもその瀬戸利が飛んできた時の分け方で、なんかユウたちだけ19歳みたいな書いてあって、はずみたいな、年齢バレ、なんかさ、若さで勝負でさ、新しく入ってきてくれた子たちはさ、多分さ、なんていうの、ユウの年齢とかさ、正味年齢まで知らないじゃん。その、あ、この人見たことあるなとか、あ、なんとなく知ってるなぐらいはあったとってさ、ね、何歳だろうとかまではさ、わかんないじゃん、ユウもわかんないから。だからちょっと若く行ってみようとか気合い入れてたのにさ、19ってもバレたわけよ、アウトね。あと1ヶ月メンバーとして頑張ってください、ありがとうございます。お、かわいい爆弾、ありがとう。そう、そうなの、年齢をね、ちょっとだけサバ読むつもりだったのはだったんだけど、ちょっとバレちゃったからさ、まあこうなったらやるしかないなって。でもさ、
なんか MC とかもそうだけどさ、結構さ今チーム S とかだとやっぱり普段から一緒にいる人たちとかだから、なんかわかる、この話の掛け合いみたいなのもさできたりすると思うんだけど、こうやっていろんなメンバーシャッフルみたいな、しかも結構若手みたいになってくるとさちょっと難しかったりするじゃん。だからユウもさ、待って誰が今喋ってないっけみたいな考えながらやってたんだけど、結局なんか喋りすぎちゃうからマジごめんなさいって感じです。まあでもね、それもね今後ね、逆に今の一番若い子たちがこのぐらいになった時にそうすればいいんだもんね。かわいい、ありがとうございます。やっぱりさ公演とかだとさちゃんとメイクしてるじゃん、今日もちゃんとメイクしてるんだけど、やっぱそうするとかわいいですか、ありがとうございます。そうそう、ちょっと難しいよね。でもまだ4時前なんですよ。かったくねこれマジで。女優本当に年末ね、まあその年末にお仕事があるっていうのはすごく嫌だとかそういう感じは一切ないのね。マジでそういうのはないんだけど、基本的に言ってこういう年末年始とかスペシャル系がさ特番とかある時って本当にずっとテレビと向き合ってるのさ。だから今日もこの時間から配信始めてテレビがちょっと面白くなってくるぐらいには向こうの部屋に行きましてみたいな感じなので、ちょっとこの時間に配信させていただいております。2023年、ありがとう。あの年越し配信はちょっとしないんですけど、初詣、去年ね言う初詣行けなかったんよ。今年は行きたいけどねみたいな。そう、年越し配信しないんだけど、逆にそのみんなが今日起きてたら、でも一回お風呂入りたいじゃん、こっちだってこっちだって入りたいでしょ。でそっからメイクするのとかちょっとあれだから、明けましておめでとう配信をするのもありかなって思ってんだけど、明日でもいいかななんて思ったりもするわけさ。ねえ、ちょっと迷うよね。まあみんなが1時2時とかそのまで起きてたらやるわ。そもそも優が起きてるかの問題あるけどね、ちょっと発生するけど。久しぶりにやったガラス。こんにちは。予約じゃない、予定こじ開けます。ありがとうございます。飲みすぎて寝てるかも。あーみんなね仕事疲れとかでかますんですね。楽しんでください。こんにちは、こんにちは。あと何回ユー見れるかな。あと何回見れるだろうね。今んとこ決まってる公演ってマジ4日だけ ?4 日と姫たんの生誕かな、決まってるよね確か。とユーとナヤンちゃんの卒業公演かな。4回。よろしくお願いします。今日も可愛かった、ありがとう。ってことでお仕事おさめしてきます。頑張って。ゆうはもう今日収まりました。公演自体は多分あと4回、鉄菜があれば5回、6回、7回、8回、9回みたいな感じですけど、 S 公演自体は4回かな、約束よがし泣けました。約束よさ久々にさ
歌って踊ったんだけどさ、いい歌詞だね。なんか青春ガールズ公演思い出しました。本当に雨の動物園とかもさ、うわーみたいな、動物いるんだけどみたいなって思うぐらい懐かしくて楽しかったです。全部会えるわけじゃないからな。そうなんよね、何回みんなが公園入れるかにもよりますね。ちょっとそこはみんなにかかってるみたいなとこあります。最近さ、マジでツイッター動かしてなさすぎてさ、ごめんよって感じなんだけどさ、止まりそうだもん、なんかちょっともうツイートすることなくて こんにちは。通常公演多分もうないね、多分だけど、1月2月が、じゃあ S 冬生まれ結構多めだから多分本当にさ、どうしようか、年末動くかなって期待してました。あ、年末今動かしたんですけど、その23時59分とかに今年もありがとうみたいなツイートはしないので皆さんここに良いお年をって言ってください。ゆうが今から今あげたやつに、で年越したらまた明けましておめでとうって多分ツイートするので、そこで明けましておめでとうって言ってください。だってもうさ、ゆうあれで文章に良いお年をって書いてんだよ。なのにみんな良いお年をって言ってくれなかったからね。いうリップは読むんですよ、マジで。すみません、ちょっと全然自慢事ではないんですけど、いつも読ませていただいてます。ツイートした時にね。マジでね、何をすればいいのかちょっと正味わかんないからさ、いつもしないんだけどさ。ゆうの15周年グッズ届きました。ありがとうございます。15周年グッズってなんだ、どれだろう、何がさ、何のグッズかちょっと分かんないですけど、これは絶対最後だなと察して、あ、素晴らしい察しです。あ、良いお年をありがとう。え、どうですか、みんな的に2023年はどんな感じでした、早かったですか。こんにちは。どうしようね、その2023年一応振り返り配信にしようと思ってたんだけどさ、正味何が2023年で何が2022年なのかちょっとあんまり分かんないからさ、なんとなく言ってみてください。いい年をしてきました、ありがとうございます。シャツとマフラーと生写真とアクスタとバッジが入ってました。おお、グッズか。体感2秒で終わった、それは嘘だね。ゆうとしおん、ありがとう。ピューロから始まる、え、ピューロって2023？ あ、そうなんだ。ちょっと本当にあんまりどこまでの記憶があるのかないのか。クマ、ありがとうございます。なんか本当に毎年思うんだけど、そのなんかさ、よくさ、どんどんこうなんていうの、自分が大人になるにつれて1年をこうあっという間に感じるようになってくるよみたいな、よく聞くんだけど、その毎年確かに過ごすうちに、うわ今年早かった、うわ去年より早かったみたいな、一生言ってる気がするんだよね。そういうことだよね多分。
多分そうなんだと思います。でもやばくないよ、あと1ヶ月なんだけど、どうしよう。え、逆に何すればいい、この1ヶ月おもろくない？全然さ、そんな感じしないし、多分みんなもしてないと思うんだけど、言うて、こんにちは、リアルあと1ヶ月になったんですけど、なんか4ヶ月ぐらいあったよね、なかったっけ、3ヶ月かぐらいあったからさ、なんか早い、さすがに早いかも。だって2024年にこうなってしまえば、いう次誕生日迎えるときに20歳なんですよ。やばくないですか、次20歳、もうその20って2がつくのよ、1だったところに。結構びっくり衝撃みたいなところではあるけど、どうしようね。ゆうさ、結構生誕とかさもそうなんだけど、その誕生日結構好きで、メンバーになってからの誕生日、夏休み祝い関係なしにめっちゃお祝いしてくれるから、そう、すごい誕生日好きだったんですけど、生誕を除いて誕生日は好きなんですよ。そう、でも来年二十歳の時は本当にあのこんなね、盛大に祝っていただくことが なんて元に戻るというか、13の時までの優に戻るっていう、だからあんまり覚えてないんだよね、言うて、その今までどんな感じだったか、優の誕生日がね、生誕以外の。え、じゃあ生誕はじゃあ生誕は好きなんですけど、その優の生誕スピーチを除いてかな、生誕はありがたくて本当に嬉しいなっていう気持ちでいっぱいなんですけど、そこはね、そこはマジ本当なんです、信じてそこは本当。SNS にはおめでとうってあげるからね。あ、本当にあげてくれるの、みんな。ゆうの誕生日覚えてられる？なんか夏休みだからさ、覚えづらくない？あんまり、なんか例えば1月1日とか、なんかそういうキリとかないじゃん、ま、かなんていうの、まあ、なかなかいないか。でもゆうさ、中学の時にさ、人の誕生日覚えるのめっちゃ好きで、なんかね、マジで同い年の人たちの誕生日全員覚えてた。みんなに聞いて、誕生日教えてよって言って、全然別に祝うとかもないんだけど、誕生日をなんか覚えるっていうのが好きだった。こんにちは。何だったっす、2は9。え、すごい覚え方。でも7たす2が出てこなかったら終わりだよね。こんにちは。じゃあみんなの祝ってたらさ、その優が聞いてた学年全員の祝ってたりしたらさ、ちょっとキリないじゃん。だからお誕生日いつって聞いて、ああ何月なんだ、何日なんだ、ありがとうみたいなちょっと意味わからんやつでした。それで何月生まれの顔か、そうそうそう、そうかも。多分いろんな人に誕生日を聞いてて、顔のタイプを見てきたからこそ誕生日わかるのかも。今日誕生日、31日誕生日なの、すごくない？おめでとうございます、素敵な一年にしてくださいって言っても、年越すからさ、なんかすごい面白い、ね、すごいです。ゆうきちゃんかゆうゆう、どっち呼びがでいいですか、怒ったりするから泣いていいですか、
どっちでもいいけど、どっちもいいよ。怒ったりするから泣いていいですか？怒ったりするから、誰かが泣いちゃえ。こんにちは、こんにちは。はい、ありがとうございます。今日はですね、公演が、年末の公演がありまして、ちゃんとメイクをしているのでまだマシだと思われる普段からもちゃんとするようにしましょうっていうところではあるんだけど、やっぱり普段お休みの日とかにこうゆっくり時間をかけてメイクをするっていう考えにあまり至らないというか、ネイルしてるよ、可愛くない？今回は白、白ベース、雪、雪んこネイルです。そう、雪ネイルにしたんですけど、今回はね、可愛いでしょ、白。やっぱり来月のプリンセス化計画に向けて日々頑張っていこうとしている、まだごめんなさい、まだ正直ちょっと言うはできてません、すいません。なんですけど、多分爪もちょっと伸びちゃうからもう一回変えるんですよね、多分その多分もう一回変えるので、次はちょっと何にしようかなって思ってるところなんですけど、一旦ちょっと白にしてみます。今何プリンセス、ちょっと待ってね、本当に10も行ってないぐらいです。どうしよっかなみたいなところでは、なんか髪の毛とかも本当に迷ってて、何をっていう、髪の毛の色とかもそうだし、その当日の髪型とかもそうだし、いろいろなんか決めときたいことってたくさんあるのに、言ってさ、なんか当日にならないとできなかったり、前日にならないとできないタイプなの。本当に何をするにしてもね、何か覚えていかないといけないとか、覚えないといけないとかも、ギリギリにならないとさ、体が動かないというか、脳が動かないというか、覚えられなくてっていうのもあるので、準備するのもねすごい遅いんですよ。でもちゃんとしたいの、その気持ちはすごいあるんです、信じてください。私卒業発表過ぎて、あ、そうだよね。でもね、みんな考えてるんだよ、いろいろ。偉いね、偉いよね。でも寂しいけど偉いんだよ多分。そうなのでね、どうしようかなって本当に思ってるんですけど、マジでちょっと助けてほしいんですけど。吉橋ゆずかちゃん、あ、だって同期です、ドラさんです。ゆずかちゃんは、実はすでにしっかり決まってるパターンはなしで、あ、なしでお願いします、本当に決まってないんです、どうしようみたいな。なんか今さ、ちょっと言ってさ、さっき結んでたんで髪ボサボサではあるんですけど、これ黒なんですよ、言ってしまえば黒にしたんですけど、なんかあんまりなんか暗くなってなくて、ちょうどいい感じではあるくないですかみたいな。なんか暗くして、まあ、黒ではないね、黒は入れてないので、暗い色を入れたが正解か。で内側抜いてるからなんか明るく見えるよね、こんぐらいが正解、いいよね。でも本当にちょっとずつ色が抜けてきたんですよね。でも表面があの何にもないので、その色抜いてるとかないから、うん、暗いまんまみたいな、ちょっとおしゃれ。なんか生誕の時の写真がこの間流れてきて、悪くなかったです。あれ結構明るいんですけど、悪くなかった、感想としては。あ、いいね、みんなからの良いお年をが届き始めましたありがとうございます。
今から夕方の公園行ってきます。お、行ってらっしゃい、楽しんでください。ゆうはまだ若さで勝負させてもらいました。19歳だけど、なのでお昼で仕事納め。リップし直していいよ、ここでしか良いお年を受け付けないもん。言うみんなは多分夜になってきたらありがとうっていうツイートするかもしれないけど、今もうありがとう言ったもんここで、なのでよろしくお願いします。そう、まだねそのピチピチフレッシュとまではいかないかもだけど、フレッシュという感じでちょっと戦わせてもらいました。どうだった、戦えてた？でもマジでそのリハも、まあ、言うてそんな回数重ねれてないから数回しかなかったんだけど、なんかあれ、みんながゼッケン、研究生の子ってゼッケン着るんよ。でそのゼッケンに名前と年齢が書いてあるんだけど、そのね、えみたいな、え待って待って待ってっていうのがすごい若い子たちが多くてびっくりしました。あのメンバーでユウとアイカピョンの MC 何点かはさすがでした。あ本当に、ちょっとあのね、この今回の声の MC はちょっと本当にユウはちょっと反省会です。個人的にね、難しかった。こんにちはこんにちは。そうだけど楽しかったよね。でもあんまりさ、ユウもさ、なんていうの、人見知りだからすごいあんまり喋れないというか。ゆうゼッケン持ってる、ゆう真緑の持ってますよ、まだロッカー入ってると思う。レアンダセルの視点は素晴らしい、ちょっとね本当に おもろかった。なんかゆうも言うて変わったランドセル使ってたんよ、けどなんか今時の子絶対すごいわと思ってちょっと気になっちゃって、キョッピー行ってきてくれって言って全員にキョッピーに聞いてもらったんだけど、茶色とかさ、あとね黒とかもいたよ、黒の子もいたし、あとなんだっけ、青の子もいた。だからなんかユウたちの時代って言うたら、そういろんな子いたけど、赤と黒青みたいな、男女で黒青と赤みたいな感じだったんだけど、そういうのがね今全然関係ないです。茶色もあるしすごいよね。でもちなみにユウ何色使ってたかというと、スーパーピンクみたいな、めっちゃピンク使ってたんですよ。どんぐらいのピンクかと言いますと、これあこれじゃないな、えなんかねどういうピンクだろう、なんかめっちゃ可愛いピンク使ってたんよユウ。ユウはピンク使ってて、あですごい描いていいですか、なんかまあごめんねユウ、絵のセンスがほんと皆無なんですけど、今からランドセル描きます。あのあ薄っ、まあいいか。えこのランドセルのこれが普通タイプ、なんか下から開けて、下にガチャっていうのがあって開けてこうパカッて開けて入れるのが普通タイプじゃないですか。ユーはこの下じゃなくてこう四角の真ん中にそのこのわかる？開けるやつがあったから、わかる？わかるよね。あれピンク、真っピンクというか薄ピンクの真ん中だから横長のさランドセルだったんよユウ。でその形ユウの学年にはユウしかいなくて、ユウの下の学年からその形が増えたんですよ。これマジでユウが流行らせた、ユウの地元。これはちょっと自慢していきたいなって思います。
そう、最先端です。最先端ランドセルを買いました、当時のね。まあ、今はさ、それこそなんかただの紫じゃなくてキラキラ紫とかもさ いるじゃないですか。それそういうのは全くなかったんだけど、マジであの頃の最先端走ってたね。今やどうしちゃったんだよ、 SNS にもついていけず、流行りのものが何かもわからん。どうしたんだこれ。そういうことも起こるんですよ。今何をしてるかっていうと、ランドセルを描いてた紙で折り紙いうさ、幼稚園の時ね、幼稚園めっちゃちっちゃかったんですよ。なんか幼稚園ちっちゃか、ちっちゃい幼稚園だったのね。なんかマジでクラスも一クラスみたいな、田舎じゃないのにね、少なかったんですよ。とりあえずなので、その遊ぶことが言うてなくて、そのみんなで遊ぶ以外にやることなくて、折り紙とかめっちゃやってたもんね。あやとりとか折り紙とかそういうのがあります。作り方忘れちゃった、ちょっと待って。あー全然違うわ。でも言うてあと4時でしょ、6時間8時間8時間後には年を越すわけですよ。皆さん悔いはないですか。年越しするけどやり残したことはないでしょうか。まああるならばね、あと8時間しかないんですけど、頑張ってみるのも一つの手です。あ、ないです。偉いです。いいですね。こんにちは。こんにちは。でもなんだろう、ユウもさ、言ってさ、なんかやり残したことないとか言われてもさ、ない気がするんだよね。年越しジャンプする？しないです。今年はしません。っていうか割と毎年してません。別のことしてます。悔いは2024年に食い込ませます。あー新しい、そういう考え方もありだよね。新しいのかちょっと分かんないけどやばい、ゆうさっきから適当に喋りすぎかも。許して、ちょっと許してほしい。自分も適当に言いました。ああ、じゃあよかった、じゃあよかった。できることは今日しない主義だからないです。お、いいですね。気づいたら年越していたというタイプ？いや、違います。年越すときは本当に年を越して世界で誰もやってないことを一番にしようみたいな、そういうのがあるんですよ。だから年越しジャンプってもう宙にさ、年越してるときに浮いてる世界中の人々にと被らないようにみたいな気持ち。はい、ハートをすごくない。ありがとうございます。天才だなんてすごいでしょ。結構本当に本格的に綺麗な形のハートを作っています。これてててて
急な悠々白書違う、最近さネットリックスでさ悠々白書のさ実写化がさあったじゃんか。で悠はそれを見たんだけど、そしたらアニメが見たくなっちゃってまたアニメ追っかけ始めたんよ。もう何週目って感じなんだけど、まあそれでちょっと頭に残っちゃってるっていうのはあるね。申し訳ない。こんにちは、こんにちは。で今言う何分ぐらいやったかな。30分ぐらいかな。今日はさ、まあ紅白もあるけど WBC のやつもあるじゃん。でなんかガキ使やってる番組、いつもやってるさ番組ではさ、なんか違うけど笑って年越そうみたいな、そういう系のやつやるよね。あれは何なのか分かんないんだけど、いいわ。アニメの実写化でいいと思ったことほとんどない。うーん、言うね、あんまりねそのねないんだよね、こだわりというか。実写化やだみたいなのあんまないタイプなんだ実は。面白そう。あーやってるよね毎年。カウントダウンもライブライブ今年もう朝の5時ぐらいまでやってるみたいな。なのでいろいろあるのでちょっと忙しいじゃない。でみんなも多分テレビ見たいでしょ一旦ね。いやでも2023年も結論楽しかったということですよねきっと。いつもさ結局そうなっちゃうんだよね言うては。じゃあ写真ちょっと見てみるね。お、雪だるまかわいい。この時間の配信は優しさだったのか。あ、そういう捉え方もできます。今年の3月はですね、優は侍のこれどこでやってたんだっけ、阪神との試合見に行って、あ、春コンがあってみたいな、春コンアリーのサチフレあって、サチフレのツアーもあって、ハルコン第2弾のツアーして、サチフレライブして、トーク会して、まあいろいろやってますね。なんかさこうやって振り返ってみると使ってない写真大量にあるんだけどさ、放出できるタイミングなくてさ、あんまりないんですよね。あ、でもやっぱり年始の40分ありがとう、年始の楽しみといえば、まあ、お年玉とかもろもろあると思うんですけど、最近マジで欲しいもの多すぎて、なんか来たんですよ、来ちゃったんですよ。言うて、あ、ないかもみたいな時もあるのよ。けどなんか来ちゃったんですよね。だからちょっとどうしようかなみたいな。その買わないっていう選択肢は別にないんですけど、
なんかね、もう帰宅されました、優は。でも別に散財ってほどその欲しいものもないのよ。写真放出してくれたら買っていいよ。ってことは買えないかもしれない。もしかしたら買えない可能性出てきてるよ。初売り、あー初売りとかもあるんだね。でもそういうのあんま分かんないんだよね。なんか家電とかのイメージなんだけど違うかな。いろいろあるよね。本当に今欲しい服がありまして、でそれがね、その争奪戦みたいなとこあんのよ、ワンちゃん。1月2日から発売ですみたいな。でも絶対人気ありそうで、めちゃめちゃちょっとね待機するかなみたいな気持ちです。でも今欲しい家電もあるんですよ、言うて言う家電系。まあ家電って言ったらあれだけど、あのなんだっけ、メイクとか落とすときに言うって割とめっちゃ適当に落としちゃうの、うわーみたいな。けどちゃんと落とすための工程的なときに必要なものとか、あと髪の毛巻く工程とかもちょっと新しいの欲しかったりして、まあ正直さ、それはさいつでも買えよって話なのかもしれないんだけど、なんか買おうとすると今みたいな気持ちになっちゃうっていうのもあるの。本当に難しいやつで言ってば、ちょっとね、クレンジング、クレンジングじゃないって、家電であるのそういうのが。え、逆にさ、みんな欲しいものないの？なんかあんま聞かないけど、こんにちは、こんにちは。なんかむずくない？この言うぐらいのさ年代の人が欲しいものと、みんなぐらいのさ年代の人とかがさ欲しいものとかさ、結構さやっぱさレベルが違ったりするわけやん。車欲しい、ほらね、そうだから車ね。でもわかる、ユウもねちょっと今欲しいのあるよ、欲しい欲しいよ。けど家に車あんねん。公園お疲れ様、ありがとう。考えたらいろいろ出てくるね。わかるわかる。パソコンの大きいモニター欲しいですね。あ、パソコンのこことかにつける別のあれ、なんかゲームとかするときにさ2画面とかやったりするあれ、なんか使い方むずそう。あれただでさえ言うパソコンうまく使えん。地味に最近 AirPods Pro 欲しい。うわっ、わかる気がする。言う新しいスマホ欲しい。いいね。なんか言うその AirPods 系だとマジでその初期型みたいなあるじゃん、あれは何なんだろう、第2世代なのやつかな、あるよね、2もあるよね。なんか一時期、え、マジでこれ確かカメフレだった気がするんだけど、レッスン上でレッスンしてる時にその時 Bluetooth のイヤホンが流行ってたんよ、その AirPods に限らず。でそこで AirPods 欲しくねってみんなで話になって、なんか順番にどんどんみんな買ってった気がするもん。それで家も買った気がする、あの時。あんま覚えてないけど。いう運転でお出かけ最近した、あ、しました。いつだっけ、マジ最近だよ、1週間経ってない多分ぐらいの時にしました。マジ最近です。
そう、順番、そう、順番に順番に、なんか一緒にとかじゃなくて、え、なんかそういえば買ってよみたいな、あ、注文してよみたいな、みんながだんだんと届いてったイメージ、あんま覚えてない。でもまだエアポッツなくしたことないです。みんななくすって言うけどさ、なんでエアポッツなくすんだろうって思ってしまう理由がいる。だって耳から落ちたら音止まるし、忘れることなくないって思うんだけど、それで言うと言うは携帯とかを忘れる人だから人のこと言えなっていう感じではあります。エアポッツよりもね、忘れない方がいいものを忘れちゃうので。ワイヤレスイヤホン、ワイヤレスってあれだっけ、紐ついてる方。ワイヤレスイヤホンがさ、あれ Bluetooth? ちょっとわかんない、あんまりわかんないんだけど。そう、ブーメランでしょ。そうなのよ。いや、マジでさ、自分がそのなんか家では、例えばショールームやってる時とか、メール送る時以外は基本的に、あと最近はちょっとゲームやってるんだけど、以外はあんま触んなくてテレビと向き合ってるんだけど、いや、外にいる時も使って置いてしばらく使わないのよ、やっぱり。でするとどこで使ってたっけみたいになって、携帯ちょっと忘れて帰ってきたりとかするんだけど、マジでさ、家の近くまで帰ってきてさ、携帯1個、2台持ちなんだけど1個置いてあることに気づいて、もういっかって言って諦めたもんね。1日、明日も行くしって言って、そういうこともあります。みんなは絶対ね、忘れないようにしてください。スマホ離せないみょんまりさんと正反対。あ、確かにみょんまりさん触ってるイメージあるな。毎回思うけど依存になってないのすごい。だって依存になる理由あんまなくない？何で、え、じゃ逆に教えてほしいかも。何でそんな見るのがあるのか。だって別にそんな LINE とかも飛んでこないし、連絡とかもないわけよ、言うて。メール以外、 SNS、 あー、ショールームとか、まあ言うもん、あ、見ないけどやるからあれだけど、何なんだろうね、マジで。人によるよね。だって SNS もさ、なんか例えばその自分の好きな子がツイートしたら見たいかもしれないけど、その一回ツイートしたらさ、そんな10分おきにツイートするとかなくない？だから見ることなくないってめっちゃ思っちゃうんだよね。言う、でもインスタのストーリーとかはそれで言ったら見るかも。なんか割と高頻度でさ、いろんな人フォローしてたらみんな上げてる気がするから。 TikTok ね、 TikTok ないんだよね、言う、入れてないんだよね。こんにちは。ユーのツイートは何度も見たい。ありがとうね、そうやって言ってくれて嬉しいよ。ぜひ見てください。何度も見てもらって、何度もツイートするわけじゃないんですけど、何度も見てもらうのは自由ですので。はい、今回も3時8分にツイートしてますね。偉いです、めちゃめちゃ早くて優秀ですね。ニュース読んだり新聞読んだりするのもスマホ。あ、なるほどなるほどなるほど。 B リアル入れてないです。流行ってるよね、友達はやってる気がする。 B リアルとかもさ、その言うてさ、友達がいなければさ、あんま意味ないんだよね、あれ。でも言うさ、少ないじゃん友達。
ユウのポスト掘り返してみようと思います。いやーね、ぜひ掘り返してみてください。あんまツイートしてないと思いますけど。来月はユウのブログを読み返してみようか。やばユウのブログ読み返すのやばいかも。ユウとエナタの TikTok やばかった。あの TikTok もその撮影する前にフリーでみたいな流行ってる音源らしいんだけど、見たこともないからもちろん踊れるわけもなくみたいな、え合ってますみたいなタイミングちょっと鬼ずれみたいな。まあまあまあ、それも味ですよね。こんにちは。え、今さ、うさぎ年？次？虎？あ、違う。緑のカエルじゃなくて、なんだっけあれ。立つ立つ。あ、竜竜竜。あ、竜？あ、立つ立つ立つ。あ、そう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 。なんかさ、違うの。緑で、なんでカエルが出てきたかって、ユウのね、その、立つ年の缶バッジみたいなのを書いたんですよ。で、それをね、自分で書いたやつをもらったの、この間。もらって帰ってきたんだけど、それが本当に言って絵が下手くそだから、立つに、まあ、形もねそもそも丸っきり変えたんですけど、マジで下手すぎてあれは立つって分かりません。でも言うあれね、牛とらう全部言えるんだよね。牛とらう、たつみ、馬、羊、猿、鳥、犬、いい合ってるでしょ。あと何言えるかな。なんか意外とそういうの得意なんです。いつも可愛いイラスト描くのになんで、あああれはね、なんか確かにユウが描いてるんだけど、まず一旦ママが描くんですね、ああいうのはすべて。でそれをユウが真似して描くんです。だからあの可愛いイラストだなと思ったのはだいだいユウじゃないです。で別にママもその絵が上手とかじゃないんだよ。けどママはなんていうの、何かと何かがあれば描けるみたいな。でユウはその何かと何かで描いたものがないと描けないのよ、自分でね。あ、言ってなかったっけ、ごめんごめん。まあいっか、あと1ヶ月だしっていうので、はい、乗り切っていこうと思います。え、今まで何書いたっけ、言ってみ言ってみ、何がありましたっけ。ユウが書いたやつもあると思う多分。言って言って、何のイラストが可愛かった。とりあえず蝶々、あ、あれはユウユウユウ、あれはユウです。ナンバープレート、あれもユウです。あ、案を出したのはママです。え、イルカはあれはママだね。あのママのイルカをユウがなぞった、で色塗って、お化けはユウが描いた。だから共作みたいな、協力して作品作りみたいな。で8割方ちゃんとユウがやってるよっていう感じです。お化けはだってユウのさキャラクターだからユウが描くよ、さすがにね。漫画と一緒、そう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 、
漫画もさ、やっぱりなんで本当のね作者さんって忙しくていろんなところ書けないからお手伝いさんとかもいるわけでしょ。それをねユウもママというお手伝いしてくれる存在がいますので、イルカ描いてもらったことありますよ。でしょ。だからユウはそのスタートは例えば説明するね、みんなにちょっと誤解をね招いてしまったようなので、ユウがイルカ1回目2回目っていうのがあるんですけど、これが、ママが描いたイルカで、この2回目っていうのがユウが描いたイルカで、作品として出されるのは2回目のイルカ。ただ原作どっちですかって言われたら1回目のイルカ、まあ、こういうことですね。8割ユウだよね、作品になってるのユウのイルカだから、そういうことです、そういうことです。まあということで、ユウはちょっと絵が苦手ですよっていうのは今ねみんなに教えちゃいました。内緒だよ、もうみんなしょうがないから教えたんだから。キュウリママ嘘でしょ。でもそれはねママも言ってた。でこれさ、ユウイルカ描いてみって言われたんですよ。この真似じゃなくて描いてみなみたいな、ちゃんと描いたらみたいな、まあ、イルカ描くわけですよ、ユウも頑張って。そしたらいやこっちにしときなってなったので、それはちょっとしょうがないですよね。てな感じです。誰も悪くない、誰も責めないでください、これは悪くないからね。でもさ、それで言うとそのイラスト系さ、それ以降あんまり出してないの分かりますか。ユウが学んだんですよ。あ、ユウイラストダメだなって。結局でもなんていうの、あのこの間シールめっちゃ作ったんですけど、そのシールは全部ユウがあれですよ、ちゃんと編集というかなんていうの作ってやったの。なんかこう生誕のこんにちはこんにちは9時でシールとか作ってる人もたくさんいると思うんですけど、ユウも初めてシール作ったんだけど、あ、嘘初めては嘘なんですけど、今回めっちゃ作ったよね。7種類ぐらい作ったので、それはちょっと正直褒めていただきたいなと思います。え、ユウもあのシールめっちゃ欲しくて、でみんなもくれたの、くれたんだけど、あれマジでめっちゃ欲しくない？わかる？このこの感じわかりますか？あれめっちゃ可愛いのよ。ちょっと結構おすすめなので、え、マジでちょっと持ってない人いたらもらって、みんなみんなにね布教してって言ってあるから多分くれるはず、いっぱい持ってる人めっちゃ可愛いから、あれなんか一個紙フレのやつもあるんですよ、紙フレ用みたいな。その顔とかが写ってないやつ、花が写ってるやつあるんですけど、あれも
優が作って、カメムレの曲の名前入れてみたいな、結構オシャな感じで作らせてもらったのですごいです、すごいんですよ、地味にそういうことできちゃうタイプなんで。てな感じです。今日の公演はありがとうございましたっていう配信と、いよいよ年をっていう配信を込みで今配信させていただきました。えなちゃんからゆうちゃんとユニットできてよかったって思いきました。かわいい、かわいいんだけど、かわいいですね。ゆうもそのメールを送ります。えなちゃんとユニットできてよかった。はい、てな感じで2023年ありがとうございましたっていう配信でした。まあ本当にいろいろあったと思うんですけど、どのねいろいろも楽しかったということで、ゆうは結構幸せな2023年を過ごせたなと個人的には思っております。明日が来てしまえば残り1ヶ月となりますので、本当にちょっとスーパープリンセス化計画頑張るつもりなんですけど、頑張れないかもしれないので、まあ、それはちょっとみんなの雰囲気見つつ頑張ります。ということで2023年ありがとうございました。よいお年をってゆうにリプしてない人、ツイートのリプしてない人はここにね、よいお年をって書いてください。でゆうが明けましておめでとうってツイートしたら、そこに明けましておめでとうって書いてください。それは見るので、ゆうリプは見るので、はい。ということで皆さん楽しい1年をありがとうございました。また来年も1年よろしくお願いしますってなんか思ったんだけど、今日ツイートするときにね、でも来年1年じゃないんですよ、来年1ヶ月もってなったから、それをカットしたんですけど、さすがに皆さんとね笑顔で最後まで過ごしたいなと思っていますので、来月からもよろしくお願いします。1ヶ月限定、そう限定だったんだよね実は。そうなのよ、びっくりでしょ、家もびっくりだから。バイバーイ。あ待って待って待って、切れない切れない、ちょっと待ってくれ。